こんにちは、スミソンです。動画を見ていただいてありがとうございます。今日は楽器の紹介をしたいと思っています。その楽器は日本ではまだあまり知られていないのですが、少しずつ知られるようになってきていて、海外ではアメリカやイギリス、フランス、ドイツ、オーストラリア各国でだんだん知られるようになってきています。楽器の名前はンビラと言います。ンビラはアフリカからやってきた楽器です。ただアフリカと一言で言っても、アフリカ大陸は大きな大陸、それぞれの地域にさまざまな文化特色があります。それではンビラはアフリカ大陸のどこからやってきた楽器でしょうか。アフリカ大陸を手で表すとこういうような大陸かと思いますが、その一番南端に南アフリカ共和国という国があります。この南アフリカ共和国の最南端には希望峰というところがあって、大航海時代にはバスコ・ダ・ガマが通過したことでも有名だと思います。この南アフリカ共和国の一つ上、北の国、海とは面していない内陸にジンバブエという国があります。この国のショナ民族の人たちが演奏している楽器がンビラという楽器です。それでは実際にこのンビラを見ていただきましょう。はい、これがンビラです。このンビラの構造は、この木の部分はアフリカにしかないと言われているムクワという木で作られています。それにこの鉄の鍵盤が取り付けられている、そういった構造をしています。この鉄の鍵盤ももともとこういった形をしていたわけではなく、丸い鉄線を大きなハンマーで叩いて薄く引き伸ばして、このような形にして取り付けられています。ンビラの演奏の仕方は、この鉄の鍵盤を爪で弾くことによって演奏します。それぞれの鍵盤が別々の音階を持っています。それではンビラではどういった曲を演奏するのでしょう。ンビラではアフリカのショナ民族の伝統音楽を演奏します。その音楽を演奏している映像がありますので、そちらをご覧ください。はい、ンビラのライブの演奏の様子を見ていただきました。いかがでしたでしょうか。ンビラの音を聞いていると、だんだんと心が落ち着いてきます。そして心が次第に安らいでいって癒されていきます。それと同時に体も癒されていきます。僕のアフリカのムビラの師匠の一人、ガリカエティリコチはこういったことを言います。ンビラは私にとって病院のようなものである。もう一人の師匠のムセキワチンゴーザはこういったことを言います。我々にとってンビラは食べ物のようなものであり、薬のようなものである。彼らはンビラのことをそう認識しています。最後まで見ていただきありがとうございます。チャンネル登録お願いします。Facebook、Instagram もフォローお願いします。ちちゃおなな。